今日はチキン南蛮を作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、チキン南蛮を作っていきたいと思います。今回作るチキン南蛮は手軽な鶏胸肉を使って作っていくんですが、鶏胸肉がパサつかない方法をご紹介していきます。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ところどころポイントもありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでははじめにチキン南蛮のチキンの部分の材料をご紹介します。材料はこちらです。鶏胸肉、卵、薄力粉、お砂糖、塩、お水、醤油、みりん、お酢、お酒、サラダ油。今回はこちらの材料を使っていきます。まずお肉なんですが、今回は手軽に購入できる鶏胸肉を使用していきます。鶏胸肉は基本的にちょっとねパサつきやすいんですけれども、このパサつきやすい鶏胸肉をしっとりさせる方法をご紹介していきます。そのしっとりさせるために使うのがお水とお砂糖と塩です。こちらの3つを使っていきます。そして味付けはお醤油、みりん、お酒、お酢、こちらの4つの材料で行っていきます。すべてねこちら同じ分量なので覚えやすいと思います。それでは続いてタルタルソースの材料をご紹介します。材料はこちらです。マヨネーズ、卵、お砂糖、お酢、塩コショウ、オリーブオイル、こちらの6つの材料で作っていきます。卵のサイズは M サイズ、L サイズどちらでも OK です。その他もね手軽な材料で作ることができます。お好みでお酢をレモン汁で代用していただいても OK です。タルタルソースのポイントはお砂糖ですね。少しお砂糖を加えていただくことでコクが出てとても美味しいタルタルソースに仕上がります。ということで早速作っていきたいと思います。それではね作っていきます。まずはじめに鶏胸肉の下準備をします。今からねブライン液という液にねお肉をつけていくんですけれども、こちらをやっていただくだけでお肉はとてもしっとりとした仕上がりになります。ではですね、まずお肉を切っていきます。このように広げて、こちらがちょっとボコボコしてる方をね表にしてみていただくと分かると思うんですが、このようにねお肉の繊維がそれぞれ通ってるの分かりますかね。鶏胸肉を切るときはこの繊維を断ち切るように切ると歯切れが良くなってとても美味しい仕上がりになります。さらにお肉の肉質も柔らかい食感に感じやすくなります。なのでまずねこちらを繊維の入ってる方向ごとに一度切り分けていきます。まずねこのように置いていただいて、ちょっと丸みがある方ですね、繊維の入ってる方向が変わってくるあたりから切り落とします。こんな感じ。そしたら続いて縦にして真ん中からねこのように筋が入ってると思うんですが、これをね切り分けていきます。こんな感じです。お肉はこのように切り分けてみてください。あとはこちらをねそぎ切りしていきます。できるだけ面が広くなるように、1センチから 1.5 センチぐらいですね、これでそぎ切りしていきます。はい、こんな感じね、このように切っていきましょう。このそぎ切りする時もこの繊維を断ち切る方向で刃を入れてみてください。ではこちらも同じように切っていきます。こちらも同じように繊維を断ち切るように切っていきましょう。はい、こんな感じかな。お肉はこのように切ってみてください。では続いてこのようにポリ袋を用意します。そしてここにまずお水、そしてあとはお砂糖と塩を入れてください。そしてまずよく混ぜましょう。これで一度ね砂糖と塩をしっかり溶かしてください。はい、これでねブライン液の完成です。この液体につけるだけでお肉がすごく柔らかくなります。そしてちなみにね今回の鶏胸肉は1枚で約 350g になります。こちらは目安にしてみてください。今回ね鶏胸肉を使ってるんですが、鶏もも肉を使っていただいても OK です。その場合もこのようにブライン液につけていただくと肉質が柔らかくなります。そしたらこの中にねお肉を入れましょう。はい、でお肉を入れたら一度ねしっかり揉み込みます。全体をなじませて、なじませたら空気を抜きます。空気を抜いて口を縛ってください。はい、こんな感じです。あとはこのまま冷蔵庫で1時間漬け込んでください。もしね時間がない時は30分でも大丈夫です。それではこのまま漬け込んでいきます。それではですね、お肉を漬け込んでいる間に続いてタルタルソースを作っていきます。まずゆで卵から作っていきます。小鍋で一度ねお湯を沸かしてください。
はい、でこのようにくつくつ沸騰したら塩を小さじ1/2ほど入れます。こちら分量外です。このように塩を入れておくと卵の殻にひびが入って白身が飛び出てしまってもその白身をすぐ固めることができます。なのでこちらは予防策として入れてます。そうしましたらこちら今冷蔵庫から出して15分ぐらい経った卵ですね、こちらをそっと入れます。それではこのまま沸騰した状態で9分30秒茹でていきます。 M サイズの場合はマイナス30秒で OK です。さらに常温に戻した卵に関しましてもこちらもマイナス30秒ぐらいしていただくといいかなと思います。はい、時間になりました。そしたら火を止めます。そして火を止めたら卵をすくって、そしてすぐ氷水の中に入れてください。卵はですね、必ずすぐね、氷水で冷やしましょう。そうすることでゆで卵の殻をつるんと剥くことができます。お水ではなくて必ず氷水を使用してください。それではこのまま10分ほど冷やしていきます。はい、それではね10分経ったので卵の殻を剥いていきます。まずねこの丸い方ですね、先端が丸い方にひびを入れてください。そして一皮剥きます。少しねお水につけて、あとはこのね剥いたところをきっかけに親指の腹を引っ掛けて卵を撫でながら剥いてみてください。そうするとねつるんと剥けてきます。ちょっと剥きにくいなと思ったら水につけながらね剥いていただくと剥きやすいと思います。このように簡単につるんと剥けます。氷水に浸さないとこのようにねつるんと剥けなかったりするので、必ず氷水で冷やしてから剥くようにしてください。そしたらですねタルタルソースを最後作っていきます。まず卵をね半分に切ります。そして黄身の部分をボウルに入れてください。白身に関しましては適当な大きさに切りましょう。このようにざく切りにしてください。そしたら続いて黄身をね潰してください。この中にお砂糖と、あとはお酢、そして塩コショウですね、あとはオリーブオイルを加えてください。そしてまずこれだけをねよく混ぜましょう。ちょっとね滑らかな状態にしてください。そうするとねとても濃厚で滑らかなねソースに仕上がります。はい、こんな感じで一度滑らかにします。そうしましたら最後ここにマヨネーズと、あとは白身を加えてください。そしてよく混ぜましょう。これで簡単なタルタルソースの完成です。このようにとても滑らかで美味しそうに仕上がってます。あとはね味見をしていただいて、味の濃さはねお好みで調整してください。そしたらこちらをこのまま使うまで冷蔵庫で冷やしておきましょう。はい、それではお肉も1時間経ったので、まずねこちら口を開けて、そしてこちらの水を一度切ってください。はい、で水を切ったらバットなどに出して一度ね水分を軽く拭き取ります。はい、これで OK です。お肉のね下準備はこれで OK です。こうしていただくだけでね全然食感が変わってくるのでぜひやってみてください。それでは衣を作っていきます。まずボウルに卵を割り入れてください。そして混ぜます。混ぜたらここに薄力粉を加えてください。そしてしっかり混ぜましょう。粉が飛び散らないように混ぜてください。はい、これで OK です。そしたらねこの中に鶏胸肉を入れましょう。そしてよくなじませてください。卵のね大きさによってこの絡み具合が変わる場合があります。ちょっとねこの衣がサラサラしてる時は少しね薄力粉を足してみてください。こんな感じ、しっかりお肉にまとわりつくぐらいですね。このぐらいを目安にしましょう。それでは今からこちらを揚げ焼きしていきます。それではですねまずフライパンに油を敷きます。フライパン全体に油が行き渡るぐらいですね。このぐらいで OK です。こんな感じね。ちょっとこう傾けた時にこのぐらい油が溜まるぐらいですね。このぐらいまで油を入れてください。そしたら火にかけます。火加減は中火です。このまま油をだいたい1分30秒ほど温めてください。はい、油が温まりました。そしたらですねやけどしないようにお肉を置いていきます。
はい。で、このようにお肉を置いたら、まずは動かさずにこのまま揚げていきます。入れた後にすぐ動かしてしまうと、衣が剥がれやすくなるので、だいたい1分から1分30秒くらいは動かさずに揚げてください。火加減は中火から弱めの中火ぐらいで調整しながら揚げ焼きしてください。トータルでだいたいね、4分から5分ほどを目安に揚げ焼きしましょう。ちょっとね、油跳ねしやすいので、やけどしないように揚げ焼きしてください。はい、今ね、1分ちょっと経ちました。そしたら裏返します。裏返したら片面もね、まず衣が固まるまでは動かさずに揚げ焼きしてください。このようにね、空気に触れさせることで表面の水分が飛んでカリッと仕上がりやすくなります。多めのね、油で揚げていただいてもいいんですが、この方がね、カリッとしやすくなるのと、あとは油の節約にもなると思います。はい、でまたね、衣が固まったら裏返しましょう。トータルでだいたい5分ぐらいですね、揚げ焼きしてください。あとは頃合いを見ながらたまに裏返してあげましょう。お肉からね、水分が出てくるとカチカチ跳ねやすいので、油跳ねには十分に注意してください。はい、今ね、5分ほど揚げ焼きしました。表面の衣がカリッとすれば OK です。そしたら取り出します。はい、こんな感じに仕上がりました。表面はね、サクッとした状態になってます。そしたらこのまま3分ほど油切りしてください。そしたらですね、こちらの油は一度拭き取りましょう。このままね、こちらのフライパンを使用していきます。はい、このように拭き取ってください。それでは最後、甘酢を作って仕上げていきます。まずお醤油、みりん、お酒、そしてお酢を入れます。これで火にかけましょう。火加減は中火です。一度このまま沸騰させてください。はい、くつくつ沸騰しました。沸騰したらこのまま30秒ほどひと煮立ちさせます。これでお酢のね、ツンとした酸味だけを取り除きましょう。あとはみりんとお酒のアルコールを飛ばしていきます。30秒経ちました。そしたらこの中にお肉を入れてください。よいしょ。そして全体に絡めていきましょう。火加減はそのまま中火で OK です。甘酢がね、しっかりなじむまで絡めましょう。はい、OK です。このようにね、全体に甘酢がなじめば OK です。だいたいね、1分から1分30秒ほどですね、なじませてみてください。そしたら火を止めます。あとはここにね、タルタルソースをかけて仕上げたいと思います。はい、これでチキン南蛮の完成です。こんな感じに仕上がりました。最後はね、こちら分量外ですが、彩りに上にパセリを散らしています。このようにタルタルソースをたっぷりかけて召し上がってください。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。では、いただきます。胸肉がね、すごくしっとりとした仕上がりになってます。そしてこのタルタルソースとの相性抜群です。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のチキン南蛮のポイントです。まず今回のチキン南蛮なんですが、鶏胸肉を使用してます。こちらはお好みで鶏もも肉を使っていただいても OK です。鶏胸肉を使う場合は特にパサつきやすいので、フライ液に1時間ほど漬け込んでいただくとお肉がね、とてもしっとりとした仕上がりになります。ぜひね、漬け込んでからやってみてください。鶏もも肉の方はね、ジューシーなのでフライ液に漬けなくてもね、美味しく召し上がっていただけると思います。その場合は塩コショウで軽く味付けしてから衣を絡めて揚げ焼きしてください。そしてお肉を切る時のポイントです。お肉を切る時はまずね、3ブロックに分けていただいて、それぞれ繊維を断ち切るように切ってみてください。そうすることで歯切れも良くなって食べやすくなると思います。あとはね、火の通りも良くなります。そしてその後はですね、薄力粉と卵を合わせた衣をつけて、そしてだいたい4分から5分ほど揚げ焼きしてください。少量の油で大丈夫なので、油の節約にもなると思います。あとは一度フライパンをきれいにしていただいて、甘酢を作ってそこに煮絡めて仕上げてください。そしてあとはタルタルソースをかけて召し上がってください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで
ことで今日はチキン南蛮を作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。